配信したかったら大丈夫。下手な悩みしろって。やったやったやったわしこの頃ものすごい悩んでますね。今までコロッと忘れてたけど自分が思いやることをやっと思い出したんですわ。しかし思いにもんも退屈やな。友達付き合いができるやつは誰もおらへん。何ヘルボクシング事務所やと地獄組のボス